キャリーアップ。皆さんこんばんは、石原かおりです。この番組は私石原かおりがラジオパーソナリティとしてスキルアップ、リスナーの皆さんと一緒に経験を積み重ねていくエクスペリエンスラジオです。はーい、ということで8月ももう10日になりましたよ。まああのあれですね、先日ですがオンラインイベントもねありましたし ね参加してくださった皆さん本当にありがとうございました。7月もう11日かな、もうやって、この間の8月1日がラストのね活だったんだけど、そのね8月1日の方の1回目の回が電話の方だったんですよ。でその時にね、なんか電話まあかけていくじゃないですか。1人目はなんかあの何、外出中で放送全然見てなくってそうで、ね、出た時におみたいな感じですごいちょっとびっくりされて いるけど、なんかガヤガヤしてて、もしかして外なんですかさ、はいって言ってて、まあね、でも偶然その方が当たったから、まあ、電話出てもらえてすごい良かったなと思って、じゃあ次続いての方って言って電話してみたらね、すごいさ声がちっちゃいんだよね、聞こえてくる声が。で一応あのみんなのね会話も放送に載せてるからさ、こういうマイクにこの iPhone 近づけて聞いてもらってるから、こりゃまずいなって、でも聞こえてはいるの、おかしいなと思って、ちょっとそっちの音声壊れてますよって言ってね、ちょっとどうにかならないかなと思って言ってて、まあ40秒ぐらいかな経った時に、私が、あ、ごめん、私がスピーカーにすんの忘れてたって言って、めっちゃねその人のことをね責めちゃったのに、結局私がただのボンミスをしててね、すっごいねあの相手にね困惑させちゃったっていうねハプニングがありましたよ。他にもなんかみんな結構外出してる方が多くて、たまたま当たった人がね、そのファンの中で外出してた方がこの電話当たるんじゃないかみたいなね、そんなことないですよ、みんなに一応当たるようにねやってるんですけど、室内の方も、まあ、最後の方も出てきてくれたりと、本当にねいろいろねハプニングがあって、ね、すっごい楽しいイベントでしたよ。なのでね、またまあ機会ありますから、ぜひよかったらね参加してみてほしいです。あとあの私の誕生日当日ってか、もう切り替わる瞬間5日から6日になる時にインスタライブやりましたよね。であれでみんなに夜中なのに参加してもらって、お祝いしてもらえて本当に嬉しかったです。だから今日からもう27歳としてラジオ頑張っていきますので、ぜひぜひねこれからもよろしくお願いします。それでは始めていきましょう、エンディングまでキャリーアップ。石原かおりのキャリーアップ、この番組はポニーキャニオンの提供でお送りします。こんばんは、石原かおりです。まずは皆さんから届いたメールを読みます。こちらはラジオネームキャリウスさんからです。ありがとうございます。8月6日はキャリさんお誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。お誕生日の8月6日はキャリさんにとって素敵な日になってほしいですし、次の1年もいっぱいキャリさんが活躍されるのを楽しみにしています。さてキャリさんにとって新たな1年になるこの機会にオリジナルの名言を考えるとしたらどんな言葉ですか？今まで多くの困難を乗り越えたキャリさんの名言をぜひぜひ聞きたいです。だって、なるほど。そしてこちらもペンネームこのはまさんからです。ありがとうございます。キャリさん8月6日お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。今年は世の中がいろいろ大変ですが、それでも夏が来てキャリさんのお誕生日が来てお祝いできることがすごく嬉しいです。そういえば1月に今年の目標を手帳を使うとおっしゃっていたと思いますが、あれから半年近くが過ぎて手帳は最近いかがですか、とのことです。あー、なるほど。いや、皆さんからのお誕生日のメールいただけて本当に嬉しいですね。いやね、そうさっきもインスタライブの話もしましたけど、こうやってね毎日楽しく過ごせてるのはこうみんながねいろいろ一緒に言ってくれたりお祝いしてくれたりだなっていう風に思いますか。本当にありがとうございます。え、何、オリジナルの名言？私名言とかほらない人だからさ、ねえ、な、作んなきゃいけないか。でも今まで多くの困難を乗り越えられた
かい、キャリーさんの名言、そうだな、まあいいこともあれば悪いこともあるこれ名言、これ名言かなまあそのまんまな感じしますけど、でも、ね、いつも本当にこうやって思ってるの。なんか嫌なことあっても、なんか特に私が思うのは、なんか何かの本番日緊張するじゃないですか。それが前日とかさ、その1週間決まった時から緊張しちゃうタイプなんだけど、まあ、当日その日が来て、例えば収録だったりなんかね、いろいろあったりとしても、始まってしまえばもう終わりが見えるから、とにかく何も考えずに始まる時を待とうってすごい思うようになってますからね。あ、まあとりあえず時が解決してくれます。なので頑張ってみて欲しいです。ちょっともうちょっといいの出したかったんですけど、パッと今の私の頭には出てきませんでしたあとこの手帳を使うってやつ、あれこれなんか一回触れた、一回今ダメだけどって言ったのか、はあ、忘れてた。もうあれでも言ったよねって感じになってたから、もう流すってことに、そっからね、一回、そう、実はあの、まあ、このコノハモさん聞いてくれてると思ってますけれども、そのまあね、手帳どうですかって質問来たじゃないですか。で、私は5日間しか使ってませんって話しましたよね。でそれでまあ、あゆじゅんの話だとこの後もう一回頑張りますみたいな感じだったのかな。でも私はその言ったことすら忘れてましてね全く手帳を開いてません。だから私のあの手帳はですね、5日から全く広がりを見せてませんのでね、申し訳ないですね。あのとりあえずなしですね。今年はもう手帳なし。もう買わないって決めまして、やっぱりあの後もね、あの日記帳とかも買ったんだけど、まあ1週間書いたかな、1週間書いて3日休んで1日書いたらもう忘れちゃいましたからね。もうね、ダメでしたね。私にはやっぱ書き物向いてない、現代っ子なのかな、やっぱり思いましたよ。ちなみにスケジュール、仕事のスケジュールは会社の Google のカレンダーがあるから、あのね手帳つかなくてもあれでどうにかなるって気づいて、あれでやってますからね。一応なんとかなってるって感じですね。はい、じゃあ続きまして、ラジオネーム高隊長さんからです。ありがとうございます。こんばんは、かおりちゃん。かおりちゃん、こんばんはこんばんは、ちょっと間違えちゃった。こんばんは。かおりちゃんはうなぎ食べうなぎ食べましたか、というかお好きですか。僕は大好きなので、土曜丑の日が結構楽しみだったりします。夏ならではの食べ物っていいですよね。冷たいのもいい、冷たいのもいい、スタミナつきそうなのもいい。夏の焼肉は他の時期とは全く違った感じがするのは僕だけでしょうか。香里ちゃん的夏グルメベスト3を教えてくださいっていうことで、なんかうなぎの話するのかと思った、焼肉の話だったんだ。私はね、あのうなぎの日はね食べませんでした。2回あった今年。そうだよね、まず1回目言われた時はなんかジム行ってて、ジムのトレーナーさんから今日うなぎ食べるんですかって聞かれて、え、なんでうなぎ食べるんですかって答えてたぐらいうなぎの日忘れてて、まあうなぎこの間8月のうなぎかな、あってお母さんと買い物しててうなぎ食べるみたいになったんだけど、もう豚肉のあのなんか何おかずを作るってもう決まってたみたいで、うなぎも一緒に買ってもいいよって言われたんだけど、いや豚肉にうなぎ食べるなんて入らないからいいって言って、タコのタコワサになりましただからうなぎを食べず刺身にしようと思ったんだけど、刺身もちょっと量多いから、タコのやつ、タコのぶつ切りのやつ、タコワサあれでいいって言って、うなぎじゃなくてタコワサと豚肉食べましたすっごい美味しかったよ。だけどね、ちょっとうなぎの日に限らず、うなぎはどっかで食べようかなって思ってるから、どこかで今年は食べれたらいいなっていう風には思ってますね。なんで焼肉この時期だと違う感じにするんだろう、なんでだろう、私ちょっと分かんなかったけど夏だから暑いって言いながら食べてるのがいいってことなのかな。まあでも美味しいよね、焼肉は絶対好き。私はハラミが一番好き、美味しいです。はい、ということでこの番組では皆さんからの普通歌をお待ちしています。私に聞いてみたいこと、話したいこと、何でも送ってください。ではでは、ここで1曲、
先週私のセカンドアルバムウォータードロップが発売になりました。はい、ということで皆さんもウォータードロップは聞いていただけましたでしょうか。本当に多分、ね、どの曲もなんですけど、上がってるショートバージョンよりフルバージョン聞いたらまた印象が変わると思うので、まだまだ聞けてないよっていう方はぜひ聞いてみてください。もう聞いたよって方は何回も何回も聞いてみてください。それでは今日はこれを聞いてください。石原かおりで君しきる。こちらキャリスルキャリスル、すなわち成し遂げること。私がさまざまなあれこれをアットランダムにキャリスルしていきます。本日の課題はキャリサーチ。リスナーさんから届いたあらゆる調査依頼を私が徹底リサーチしていきます。今日はこれです。キャリークッキングスタジオ。何気ない組み合わせで味、何気ない食材の組み合わせで新たなグルメを開拓するのがこの企画。今回のテーマは夏野菜の代表格、ナスです。いや、響きからしてね、すでにねもう美味しいですよ。もう今ぴったしですからね。まあなんて言ったって私ですね、4日前の8月6日にね誕生日を迎えて、大人の階段を一歩登りました。自分で言うのもなんですが、今日こそはごちそうが食べれると信じています。本当に前回のキクラゲ、あれは本当に何美味しくなかった。もうびっくりするぐらいね美味しくなかったから、キクラゲっていうのがね今日じゃなくてすごい良かったなっていう風に思ってます。それではクッキングスタート。ナスリサーチレシピその1、ナスピザ。メールを紹介します。ラジオネームおにぎりの のりさんからです。おにぎりののりさんからです。キャリさんこんばんは。こんばんは。絶対おいしいナスのレシピを送ります。ここでもうやばい、心強い。縦に、半分に切ったナスにケチャップを塗って、とろけるチーズを乗せてレンジでチンするだけ。これで美味しくなかったら多分キャリさんの舌に問題があると思います。なんてこった。いやいや、みんなから来たメニューが変なのよあれはね。いや、じゃあやってみますか。はい、じゃあ縦に半分切ったナスこちらです。これにソースじゃなくてケチャップを塗ります。きっとナスってあんま味しないから、これね、いっぱい塗った方がいいと思う。そう、ピザだからピザを全面に塗ってるでしょ。塗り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 ました。そしてここにこれはねドカンと乗せます。うん、このねチーズをねこうやってもうお布団のように
やっぱ何でもお布団のように乗せるのが一番です。はい、ありますよ。ということでこんな感じです。これをチンしてきます。ということでできました。見て、透明だとすごいだけどさ、絶対美味しいよね。ねえ、絶対美味しい。これやっぱいい感じだと思います。では早速いただきます。これ熱いね。これ私めっちゃ猫舌なの。あ、熱い。食べれた。ちょっとチーズこれ口に入れよう。あのね、ほんのちっちゃい一口しか食べれなかったんだけど、熱くて。これはね、いいね。じゃあ評価いくか。大丈夫、もう分かるよ。食べなくても分かるぐらいだ。じゃあいきますね。クジラのグルメ、シェフ香りが5つの星で評価したいと思います。おにぎりののりさんからいただいたリサーチグルメ、ナスピザは星5です。すごい、うん、突破。やっぱナスってケチャップ合うしチーズ合うよ。単純にあのね、ちょっと熱すぎるっていう点もあるんだけど、これでもおかずで出てきたらきっと子供喜ぶと思う。大人もだからやってみてほしいし、この企画でこんな美味しいの出ちゃうんだっていう感じのねやつだったね。そうか、誕生日だからか。やっぱりね、いいね、誕生日っていいことしかないな。ということでこちらは星5でした。ではでは続いてナスリサーチレシピその2、ナスマヨホイル焼きです。メールを紹介します。ラジオネーム俺ミーティングさんからです。ありがとうございます。キャリさん、満点が欲しくてレシピ送ってみます。それはナスのホイル焼きです。まずアルミホイルをお皿の形に作って、そこにナスを入れます。その後めんつゆをかけてからマヨネーズをかけてオーブンで焼きます。最後に鰹節をのせたら完成です。ナスは何しても美味しくて万能ですよね。だってこんなことある、こんな美味しいのが続くことすごくない。じゃあこれはこちらに置いて、じゃあまず、あ、でお皿って言ってたよね。アルミホイルのお皿を作ります。これを、こういうのさ、ほら、お好み焼き屋さんで出てくるからさ、わかるよ。こう、そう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 。なんだろう、お好み焼き屋さんじゃない？あ、鉄板焼き屋さんか。焼肉屋でもあんの？はい、これお皿完成。で、ナスをのせます。ナスのせました。はい、こちらです。で、こちらのめんつゆを、あ、ぶ。ここに置くか。ここに置いて、あとマヨネーズでしょ。私思うの、マヨネーズ焼いたら最強だと思うから絶対これ美味しいと思う。でこうやってシャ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 、こんくらいかな、かけさせていただきます。ではじゃあこちらを鉄板じゃなくてオーブンで焼いていきます。はい、ということでナスのやつを焼いてきました。うわ、美味しそう。いいね、さっきとはまた違う感じ。じゃあここに鰹節をちょいと乗せていきます。いや絶対美味しいでしょこれはね。ということでこんな感じです。いいですね、こういうのなんかさ出てきそうだもん、なんかあの居酒屋さんとかで売ってそう。ではじゃあ早速いただきます。今度はあの尻尾じゃない方から。美味しい。美味しい。なんでね、あのやっぱマヨネーズ焼くとすごい美味しいと思います。あとめんつゆとマヨネーズはよく合うな。これはいい評価出ちゃう気がするな。ナスは、あ、ナスはね、あのなんかねふがふがしててね、あ、いい食感です。ふがふがの感じとめんつゆがちょっとあの組み合わさってちょっと染み込んでる感じがねすごくいいですね。じゃあ早速評価に参りたいと思います。このグルメをシェフ香りが5つの星で評価します。俺ミーティングさんからいただいたリサーチグルメ、ナスマヨホイル焼きは
星、そうだね、5つです。おいしい。これだって満点欲しいって言ってたしさ、美味しかったよこれね。さっきのがやっぱりこうなんていうの、洋風でしょ、で子供向けだと思うの、子供も楽しいやつで、このやつはあの私はお酒飲まないですけど、お酒に合うんじゃないかと想像します。だからねこれはね、あのお父さんお母さんあとお兄さんたちが食べたらすごくいいんじゃないかなっていうふうに思いますね。ぜひ食べてほしい。ではラストとなるナスリサーチレシピその3、メープルナストースト。ああ、メールを紹介します。ラジオネームキャリンコクラブさんからです。ありがとうございます。キャリさんこんばんは。こんばんは。ちょっと意外だけど美味しいトーストの食べ方を私が考えました。食パンに薄切りしたナスを並べてメープルシロップをかけた後トーストします。ナスは水分がたくさん含まれているため焼くとトロトロの食感になり、スイーツとしても食べられちゃうんです。キャリさんに美味しいって言ってもらいたいです。これ本当かな、食べ方を私が考えましたって。本当食べたことあるのかな、わかんないけど、じゃあ実際に作っていきますか。では早速準備したいと思います。はい、こちらのパンにですね、あ、なるほど、こちら薄切りしたねナス、まるでリンゴのやつみたいですね。リンゴパンみたいな。何ですかリンゴパンって、食べたことないわ今までけど。何ですかそれ、そういうのないのかな。あれね、どっかでありそう。これ本当にスイーツとして食べれるのかな、この なんだっけ、何さん、キャリンコクラブさんの食べたことあるのかな。ということで、はい、こんな簡単にできました。メープルをかけます。そっか、これ味噌だね。なんかじゃあこれ多分結構かけてみた方がいい気がする。ねえねえ、これそうよね。よいしょ、全部使っちゃった。メープル誰のかわかんないけどごめんなさいね。ありがとうございます。はい、ということでできました。こんな感じです。ではこちらを早速、オープンしてきます。はい、ということで完成しました。若干ナスの量が増えてるような気もしますけれども、上手にできましたよ。あ、いい匂いだね。これは本当に確かに美味しいのかもしれない。でも信じちゃいけない、ナスはねフルーツではありませんから、野菜ですからね。ではいただきます。あいや、本当かなこれ、くっついちゃった。一体ここは、はあ、こんな企画か、こんな企画か、くぐるなぁ、嘘嘘嘘嘘、うん、よし、ということで評価の時間に参りたいと思います。こちらのキャリンコクラブさんからいただいたリサーチグルメ、メープルナストーストは星1でーす。いやね、あのね、もうちょっと確かに食べづらいのかなっていうふうに思ってたから、思ったより食べやすいなと思ったんだけど、やっぱりね、スイーツではないよこれは。うん、メープルの味はすごく美味しくて、メープルが染みてるパンは甘くて美味しいんだけど、やっぱほのかに来るナスの緑の匂いがちょっとね、あの現実に引き戻される感じがあったので、今回は1です。でもまあこれしか食べ物がないよって言われたらこれをね食べますね。なのでまあナス好きでパン好きでメープル好きな方はこれやってみてほしいかもしれない。ではじゃあ次回のテーマを発表いたしたいと思います。次回は、もうそろそろ秋になるということで、かぼちゃになります。かぼちゃね、でもかぼちゃはほらスイーツにもなるしおかずにもなりますから、結構こう幅が広いやつになります。ぜひ皆さん美味しいやつを送ってみてください。このコーナーでは皆さんから私にリサーチしてほしい調査依頼を募集しています。真実探してキャリースルー。以上、キャリースルーでした。石原香里のキャリーアップ。続いては
キャリンフォメーション、今週の情報はこちら。先週私のセカンドアルバムウォータードロップが発売になりました。皆さんもゲットしてくれましたか？感想メールお待ちしています。またこれから秋にかけて2つのイベントを開催します。1つ目はオンラインイベント、キャリーコミュニケーションウォータードロップです。皆さんから募集した質問にお答えしたり、抽選で私からの生電話や私に言ってほしいメッセージやセリフをお届けするコーナー、キャリーメッセージもありますよ。また参加してくれる皆さん全員に各回絵柄違いのアナザージャケットをプレゼントします。楽しんでいただけると嬉しいです。2つ目は9月27日日曜日、東京ヒューリックホールで開催するオータムイベントワンドロップです。MC に本土楓さんをお招きして一緒におしゃべりしたり、新曲のお披露目会を行う予定です。こちらのご応募は8月18日が締め切りです。参加したいよという方は忘れずにご応募ください。さらにイベントの模様は生配信も実施される予定です。配信チケット情報など詳しいことは後日発表になりますので、私のオフィシャルサイトをチェックしてみてください。以上、キャリンフォメーションでした。石原かわりのキャリーアップ、エンディングのお時間です。いやね、今日のねネオグルメはまあ割とね本当に食べやすかった。もう最後だけね、でも最後もね本当にあの何、前回のキクラゲと比べたら、あのキクラゲの最高点よりは全然いいですからね。あれ何点つけたか忘れちゃったけど、あれより全然食べやすいから、あっちのが今日のがね本当に花丸って感じだった。口直しは何、口直ししたいって、なになにこれ、え、かい、え、なに、求人、なになにこれ、これなに、すごい手作りな感じだけど、これなに、これ、こう、こう、え、なにこれ、なに、これなに、え、なにこれ、あ、マスカットじゃん、え、すごい、いいの、嬉しい、え、ありがとうございます、いいの、もらって、ありがとうございます、びっくりした、お口直しって何のことかと思った。え、食べた、今食べていいの、あ、そういうこと、え、これ嬉しい、初めて食べる、岡山県産マスカット、あ、あれ、これね、おっきいじゃん、これもすごい、あ、なんか違うんだ、また一口いった方がいい、あ、果肉がピュープ、うん、お口直しになった、先週ないと思ったんだ。どう、アルバイト、嬉しいだから今年ももらえた、ありがとうございます、本当に、うん、美味しい美味しい、うん、このまま読んじゃう。この番組ではみんな、リスナーの皆さんからメールを募集しています。そうだ、キャリスラーってまでいつでもどうぞ。詳しいコーナー情報は石原かおりオフィシャルサイトのラジオをチェックしてください。メールアドレスはkelly@joqr.net です。また YouTube の文化放送 A&G チャンネルではこの番組のアーカイブが配信されています。毎週水曜日のお昼12時更新です。何度でもアクセスして私に会いに行ってくださいね。ではでは、石原かおりのキャリーアップ、ここまでのお相手は石原かおりでした。また来週もレッツキャリーアップ、バイバイ。この番組はポニーキャニオンの提供でお送りしました。君出して曖昧な顔で、はい、くらかさないで。